こんにちは。今日は河津桜を見に旧中川のほとりの公園に来ました。まだ一部咲きでね、なかなか桜は難しいところでございました。川がすごい綺麗ですね。キラキラ光って、で鳥たちがいるのでここでちょっとお話しします。穏やかですね。わあ、優雅に飛んでる。そうですね、自然、この間ね、自然の話しましたよね。自然を見ましょうっていうお話をしました。で、自然の持つエネルギーというのがこれから人も一部になっていきます。ですから自分が何か困った時、辛い時、しんどい時、こういった時には自然に触れて、そのエネルギー、古いエネルギー、その抱えてしまったね、苦しいエネルギーを浄化しましょう。で、浄化する際に、心を無にしてほしいと思います。まあ、寝ちゃってもいいんですけど、瞑想する、自分の心を巻き戻してゼロにするということを試みてください。光が綺麗ですね。キラキラと。安心して鳥たちが餌をついばむような、まあ休むようなね、ここは場所なんですかね。随分と鳥たちが集まってきました。いや、私餌あげてないですよ。餌あげるなって書いてあるし、まあまあ何か安心できるのでしょう。今年の桜はどうも遅いですね。去年この時期満開だったんですが、今日は桜が一部咲きでした。まあ去年と今年を比較しても仕方がないんですが、自然の中でふっと降りてきた言葉、あの、今年はね、来年宇宙レベルプラス1に変わる前の大掃除、いろんなことが出てくるということが降りてきました。いろんなことっていうのは、自分がクリアしなければならない課題であるとか、自分が抱えている苦しみであるとか、解決に向けて何か一つのアクションが起こっていく、まあ、一つとは限りませんね。二つかもしれない、三つかもしれない。はいはい、苦しいことっていうとね、ガーガーうるさくなりますよね。そうなんです。あの、苦しいことっていうのは周りも騒がしいし、自分の心も穏やかでないし、落ち着かない、こういう状態を指しています。なんかやっぱりね、人が集まると鳥さんたちも集まってきますね。なんか笑っちゃう。だからまず騒がしいなって思った時は、何か自分がね、苦労のエネルギー引いちゃってるなって思ってください。で、自然物に触れて浄化するなどの、あの、努力をすることで変わってきます。で、じゃあ、わさわさしている、状態を改善したら状況変わりますかという質問があります。はい、変わります。自分の中で掃除をする、掃除という表現がいいですかね、断捨離っていうのがいいですかね、クリーニングっていうのがいいんですかね。とにかく自分の心の中のゴミを捨てることとか、まあ、実際にね、部屋のゴミを捨ててもいいです。で、今までゴミと思わなかったものがゴミに感じるようになる、これ素晴らしい感覚です。だから自分の中で、そう、ゴミですよね、ゴミ、はい。ゴミを捨てるってことが大事なんですね。このゴミ、どんなもんでもいいです。どんなゴミでもいいです。自分にとってゴミなら何でもいいですよ。これを捨ててください。で、人間関係をね、もちろん、切り捨ててもいいし、人ではなく物を捨ててもいいし、こと、ルーティーン捨ててもいいし、何か自分の中でね、関係は変わらないんだけど、心の中でつながっていたものを切る、また距離を遠ざけるということもあります。これはどんなことでもいいです。自然を見ながら、まず自分の中の、あ、ほら、桜咲いてないです、まだ。自分の、整理をしましょうというお話になってます。今随分カモたちもね、集まってきました。海が近いんですかね、ここね。ずっと行くと海になりますね。え、白い鳥さんって詐欺なんだろうか、それともカモメじゃないよね。すいません、ちょっと鳥の名前が分かりません。はい、
で、なんか鳥を見てると、休む場所、自分がゆっくりと休む場所、自分だけの場所というのを確保してください、そんなメッセージが来ます。あなたにとって心を穏やかに落ち着けて休む場所を心地の良いものに変えましょう。このメッセージが来ています。今日は短いですが、ここまで。またねー。